本日は、ミルカミルカ結成10周年コンサートに足をお運びいただきまして誠にありがとうございます。司会の桂よろすこ丸でございます。おかげさまでミルカミルカもですね、結成10年になりました。本当に皆様のおかげだと思っております。今日はですね、そんな感謝の気持ちを込めて、演奏させていただきますけれども、どうぞよろしくお願いいたします。では最初にですね、ミルカミルカの面々に自己紹介をさせたいと思います。ミルカミルカは宝塚歌劇団と同じようにいくつかの組に分かれていますけれども、まずは雪組の娘役トップスター、娘役というにはちょっと塔が立っておりますけど、こちらがムサイロスさんに囲まれて咲く一輪の花、まさに書きだめの鶴でございます。ゴッティでございます。よろしくお願いします。何言ってやがんだか。続いて月組、一輪の花と申しておりますが、枯れ木の花、枯れ木も山のにぎわいといいますかね。はい、古今亭のでございます。雪組と月組は本職は夫婦漫才ですね。では星組、私の体の半分は優しさでできております。春風亭サピートでございます。春風亭の体の残りの半分はアルコールで満たされております。さて、雪組、月組、星組とくれば宝塚歌劇団ではあと花組、そして空組と続くわけですけれども、ミルカミルカにはそのような華やかな組はございません。ここから先はミルカミルカ歌劇団の負け組のご挨拶です。先日ですね、私のもとに、小股の切れ上がった素敵な事務所がですね、ちょっとギターを教えてほしいと来たんですが、ひょいと見ますと左手の爪がですね、長いまま切ってない、これはダメだということでですね、100年早い、一昨日来やがるとお返したんですけれど、素敵な事務所だったんですが、一応電話番号を聞いてありますんで、後でまた個人面接したいと思います。その時は一線を越えないように気をつけます。よろしくお願いします。柳安虎です。講師ともども引退間近なのはこの方です。定年しまして、年金と食卓で生活しております。食卓だけに、働くのは、ご飯の時だけ。それじゃダメじゃん。立川明高です。座布団運びはこいつです。手を挙げてジョランドセフェを歌おうよ、山田無風でございます。てなわけで、この面々の他に素晴らしいグループの皆さんをお迎えして演奏させていただきます。今日はですね、ミルカミルカと同じように10周年を迎えますピカバンさんもね出展していただいてます。長時間になりますけれどもね、会場は出入り自由、そして飲食も自由でございます。ぜひ演奏中もですね、どんどんピカパンさんの方行って飲み物、食べ物をお買い上げいただき、席で食べて飲んでいただいて結構でございます。ご存知の曲があればね、一瞬歌っていただいて、票が乗れば、踊ってくださって結構でございます。ミルカミルカの連中がしくじればですね、やじ、罵声ですね、浴びせていただきながら、温かい拍手を頂戴できれば、本人たちも喜びます。それでは開幕とさせていただきます。よろしくお願いいたします。